帰ってきたばっかりなんやけど、ドレッサーの上を片付けていきたいと思います。ほんまに汚すぎる。最近マジでさ、片付けができひんくて、めっちゃ寒いやん急に。だからさ、マジ布団から動かれへんくてさ、それでなかなか家の片付けとかができひん去年はマジいろんなことあったな。新年一発目の動画なんですけど、これそう、マジでさ、なんか楽しい思い出もめっちゃあったし、めっちゃ辛い思い出もあったし、もうなんかいろいろ大変すぎた去年は。だから今年はどんな一年になるんやろうってちょっとドキドキしてるなんか2024年はもっと女子力を上げたいなと思って、まあダイエットとか体型維持とかはもちろんやと思うねんけど、最近めっちゃ思うことがあって、胸を持っていきたいわけ。大きくしたいとかじゃなくて、形を綺麗にしたいなと思って。そのきっかけが、なんかこの間友達と温泉行ったんよ。そう、リエチ温泉とかめっちゃ好きで、特に冬に入る温泉がめっちゃ好きなんやけど、この間温泉に行ったんよ。その時に、この子の胸の形が綺麗すぎて、うわ、めっちゃ羨ましいと思ってさ、そういうところも2024年はちょっと頑張っていこうと思って、一つのリエチの目標、新しい目標です。で、その子に聞いたんよ。なんかバストケアしてるみたいな。めっちゃ綺麗なんやけど、みたいな。言って聞いた時に、なんかその子が徹底してる、意識してることは、なんか人に会わへん時はナイトブラをずっとしてるらしくて、リネチもさ、結構基本家におることが多いから、それでこんな形綺麗になれるんやったら楽勝やんと思って、買ってみた商品が、こちらです。ビアージュのナイトブラです。ナイトブラってさ、調べるとめちゃくちゃあったんやけど、このビアージュっていうのが口コミとかめっちゃ良くて、レースとかホックとかついてないから快適そうって思ってこれを買ってみたんですけど、初めて使った時のつけ心地がマジで良くてびっくりした。なんかさ、ナイトブラってさ、結構なんていうん、締め付けるイメージがあったんやけど、苦しいってなるぐらい締め付けあるわけじゃなくて、買って良かったなって思う商品です。全然苦しくないから、寝る時じゃなくて普段家におる時でもつけてられるし、締め付けが弱いわけじゃなくて、なんかずっとこう手で支えてくれてる感じがするから、ほんまになんかみんなの多分心配事ってさ、苦しくないかなっていうのが結構不安やと思うねんけど、このナイトブラはマジで締め付けが苦しくないぐらいの感じやから、めちゃくちゃおすすめです。胸があんまりなくても、背中とか脇の下にお肉が流れちゃうらしいねんけど、それをこのナイトブラが真ん中に寄せてキープしてくれるらしい。まだ使い始めたばっかりなんですけど、鏡で見た時とかに全然違う気がして、めちゃくちゃちょっと最近のモチベです。ちょっとこの中開けてみます。中身はね、よいしょ、こんな感じで入ってるんやけど、リニャチはクールグレーってやつにしました。ね、なんか見た目もめっちゃ可愛くない？この中にパッと入れて使うんですけど、生地もね、こんな感じで結構しっかりしてるね。伝わる？これ1枚3000円ぐらいで買えるんですけど、もう1枚の方をずっと洗って使ってたんですけど、全然よれへんし、長く使えそうやなって思います。
で、カラーバリエーションもめちゃくちゃすごくて、10種類以上あって、サイズも結構豊富なんですよ。自分に合ったサイズとかも見つけれると思うし、一回買ってみて合わへんくても、サイズ交換サービスっていうのがあって、初めてでも安心して使えるかなって思います。この動画見てる子たちは多分リニアチと同い年か年下ぐらいの子たちが多いと思うねんけど、ナイトブラ持ってないとか、違うの使ってたけど微妙やったなーって子は、ぜひリニアチとお揃いのビアージュってやつを試してみてほしいなって思います。きっと気に入ってくれると思う。リニアチがお気に入りやから、みんなも気に入ってくれるかなって思います。概要欄にもお得に買えるリンクも貼っておくので、よければそこからゲットしてみてください。使った感想とかコメント欄で教えてもらえるとめちゃくちゃ嬉しいです。今回の動画も見てくれてありがとうございました。次回の動画も楽しみにしててください。バイバーイ。